ャンプ地へ帰ってきました。夕方になってもまだちょっと雨は若干ですけども降っています。徐々に薄暗くなってきたので、これから焚き火の準備と夕飯の準備の方をしていきたいと思います。
焼いて食べます。いけるかな。